みなさん、こんにちは。それみえです。今日、日本に来る前に私が心配していたことについてお話ししたいと思います。もちろん、新しい国に移住するときには、いろいろな不安なことがありますよね。特に、日本は文化や環境が全く違うので、たくさんのことが頭をゆきりました。今日、私が実際に、 乾かったことをいつ紹介したいと思います。ぜひ最後まで見てくださいね。それでは始めましょう。<music> まず最初に私が一番恐れていたのは日本で頻繁に起こる自然災害です。特に津波、地震、そして台風。 がたくさんあります。ウクライナではこのような自然世界が全くないのでニュースでよく耳をしていて日本に来る前に本当に心配していました日本に来る前にウクライナの有名な番組「世界の裏側」を見て 2011年の東日本大震災について詳しく知りました。その映像はとっても衝撃的で、津波が街を飲び込む様子を見たとき、自然の形に対する恐れを強く感じました。 しかも日本は地震が非常にあ多い国で、いつ大きな地震が起こるかわからないという状況に慣れていなかったので、最初はそれが本当に怖かったです。でも、実際に住んでみると、日本の建物やインフラは地震に対して非常に強く 接計されていることが分かり、少しずつ不安はしらぎました。もちろん地震や台風にはまだ注意が必要ですが、日本人の防災意識が非常に高いので、学ぶべきことがたくさんあると思います。2つ目の心配したことが日本が 法定的な国なので、外国人に対して冷たいという噂です。特に外国人労働や移住者に対して日本社会がどう接するのかが不安でした。実際にインターネットや日本に日本の会社や社会が外国人に対して厳しいという話をよく見ました。 特に日本のビジネス文化が非常に法定的で外国人が適応するのが難しいという点が強調されていました。例えば健康のカーブや仕事における上下経験、長時間労働など日本独自の召喚に対する 恐れがありましたあでも、実際に聞いてみると、思ったほど外国人に対する差別や冷たい態度は感じませんでした。もちろん、日本社会には独自のルールがありますが、私が出会った多くの日本人はとても親切で、外国人に対しても、 理解を示してくれました。三つ目に心配していたのは、日本がウクライナから非常に遠いことです。日本とウクライナの距離は約 8,500km です。さらに戦争のためにウクライナの領空が閉鎖されました。 だから、両親や友達を訪ねるために、一度帰国しようとすると、日本からウクライナに行くには少なくとも2つほどかかります。まず、飛行機でポランドまで13時間以上かかります。それから、ポランドからウクライナまで電車でも、 14時間以上かかります。とても大変ですね。長い時間ですね。しかも、人さが7時間もあり、友達や家族と簡単に連絡を,を取ることが難しくなるかもしれないという点が愛かったです。でも、今はインターネットがあるので、 ビデオ通話やメッセージアプリを使って家族や友達と簡単に連絡が取れます。物理的な距離があってもテクノロジーのおかげでつなぎ合っていると感じられます。4つ目のポランは日本が地元国であることです。 それは少し特殊な心配かもしれませんが、島国ということは何か大きな事故や災害が起こった時、すぐに他の国に避難するのが難しいのではないかと心配していました。特にもし戦争や大規模な災害が発生した場合、 航空便が停止されることも考えました。例えば、戦時中には航空が閉鎖され、飛行けでの脱出が不可能になる可能性があります。そうなると、唯一の逃げ道は船ということになり、さらに移動が困難になるのではないかと恐れていました。 しかし、現実的には日本は非常に安全な国であり、こうした心配が実際に起こる可能性は低いと感じました。もちろん何が起こるかわからない世界ですが、過度に心配すぎないことも大切だと思います。 最後に、外国のメディアやインターネットでよく話題になる日本のハラースメントやストーカーの問題についても非常に不安でした。特に外国人女性がターゲットになりやすいという話を耳にしているので、日本に来る前にこの問題が自分にとって 深刻なものになるのではないかと心配していました。日本には痴漢やストーカーという言葉があり、特に電車などで痴漢行為が問題視されています。外国人女性として日本に来たらこういった問題に直面するのではないかと か,分かっていましたまだそういった問題が実際に存在することは事実などそもに周りに注意を払い実行防衛の意識を持つことが大切だと感じましたじゃあ今日は日本に来る前に私が心配していた5つのことを教えました皆さん も,もし日本に来る前に不安に思っていることがあればぜひコメント欄で教えてください最後に日本人の皆さんにお聞きしたいのですが私の動画ではどんな話し方がいいと思いますかタメ語がいいか敬語を使ったがいいか コメント欄で教えてくださいそれからみなさんのコメントに基づいて次の動画のスタイルを決めたいと思いますそれでは次の動画でまた会いましょうまたねー